おはようございます。初めましての人は初めまして、お久しぶりの方はすごくお久しぶりです。今日から動画投稿していこうかなと浅はかな考えを持っているアラサーの男です。さて、第1弾はクロノトリガーをちょっとしていこうかなと思ってまして、この作品はですね、約20年前の作品ですね。20年前ですよ。僕がまだ小学3年生の純粋な頃のゲームです。今回はプレイステーションで移植版のやつになるんですが、当時はスーパーファミコンのやつですね。毎日ゲームが1日1時間とか、クリアがいつになるかわからない環境だったので、唯一の友達だった足の臭い友達のところに行って、ずーっとクロノトリガーとか風雷の試練とかやってました。懐かしいですね。今回のはそれにムービーがつくみたいなので、まあ、オープニングでさっき流れたんですけど、あれ見てるだけでめっちゃワクワクしますよね。まあ、そちらもね、楽しみながらやっていきたいと思います。それではよかったら最後までお付き合いください。でもオープニングになってしまったし、さあやっていこうかな。クロノトリガー久しぶりやー。ずーっとやらんめやらんめと思って触ってなかったからな。ニューゲームやね。おまけってなんやろ。ギャラリーとかかな。アクティブとウェイト。技アイテムを選ぶウィンドウを開いてると時間が止まります。これはあれかな、ファイナルファンタジーと一緒かな。じゃあアクティブにしていきます。やっぱ名前はね、自分の名前で。ニュルイで。ニュルイ、ニュルイ、ラリル。はい。こっからはムービーなしかな。こっからムービーやったら熱いな。あ、ムービーじゃなかった。これスーパーファミコンのまんまかな。当時でこのグラフィックやからな、すごいな。入類。これ押さないかんのかな、ボタン。あ、押さないかんのか。入類。入類ったら。あ、お母さんなんや。俺、女の子が起こしに来るんかと思ったんやけど、あ、やっぱそんなアニメみたいな展開じゃないか。いつまで寝てるの？いい加減起きなさい。あー、リーネの鐘があんなに気持ちよさそうに歌ってる。どうせ夕べ興奮して寝つけなかったんでしょ。ま、建国千年のお祭りだから無理ないけど、僕も今日実は寝れませんでした。あんまり調子に乗ってはしゃぎすぎるんじゃないわよ。猫がおるな。さ、いい加減起きなさい。こっからや。こっから始まるんやね、クロノトリガーの世界。これで×で、ダッシュか。で、ウィンドウが三角か。それはスーパーファミコンと一緒なのかな。あー、ちょっともう全然覚えてないな。ステータス画面とか。最初は僕と川の帽子。おー、こんな感じか。アイテムは、どちらかというとドラクエみたいな感じなのかな。で、ファイナルファンタジーの戦い方みたいな。ちょっと下に降りようじゃん。多分イベントになるやろ。やっと起きてきたのね。
そうそう、あの幼なじみの発明好きの子。あら、ど忘れしちゃったわ。なんて言ったっけ、あの子。ルッカやんな。名前はでもデフォルトのままでいいかな。ルッカで主人公だけ名前変えていこう。そう、ルッカ。ルッカの発明見に行くんでしょう。これもドラゴンボールのブルマですよね、完全に。あんまり遅くならないようにね。さあ、行ってらっしゃい。これで、え、待って、あ、そうそう、はい、お小遣い。お祭り楽しんでいらっしゃい。お小遣いくれるんや。200ゴールド。ドラクエの最初みたいなね。まあ、50ゴールドよりはマシか。あんな、国を治める王様からこれを持っていけって言われて50ゴールドやからな。それよりはお母さんちょっと太っ腹やったな。200ゴールドででも何が買えるやろ。これ民家とか入る、あ、入れるね。トレース町の宿屋。千年祭には行ってきたかい？いや、まだ行ってないっす。え？早く行ってこいよ。この国ができて今年で千年ってお祭りなんだぜ。ここから北にあるリーネ広場じゃ今頃いろんなお店が出ていて、そりゃあもうお祭り騒ぎってやつだな。あー、ここから北のところね。あのパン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 花火が上がってたところやな。一杯おごってもらえないかしら。え、俺200ゴールドしかないんやけど。ちょ、一杯おごった、一杯いくらなんやろ。無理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 。何も言わんのか。え、一応ハイにしてみようかな。ちょっと待って、お金減るんかなこれ。お金今、あ、600ゴールドあるやん。お母さん、あ、お小遣いもらって元から400ゴールド持っとったんや。じゃあちょっと一杯ぐらいおごってやろうかな。ありがとう、お礼に一曲プレゼントするわ。あー、いい曲だなー。これどこの曲やったかなー。結構曲は覚えてるんやけどなー。あ、10ゴールドか。あ、10ゴールドやったらいいかな。ちょっと100ゴールドやったら痛かったけど、10ゴールドぐらいやったらいいでしょう。他の曲も聴けるんかな、これ、ここで。あ、もう話せんやん。あら、いらっしゃい。ゆっくりしていってね。なんて言っても無理よね。あー、私も早く仕事終わってお祭り見に行きたいわ。ちょっとお祭りもう先に行きたいけど、ちょっとみんなに話したいしな。お泊まり10ゴールドな、飲みに行くだよと同じな。ちょっと取りすぎじゃない？ 1 ゴールドぐらいでいいような気がするけどね。先日地震があったのを覚えているか。よっしょん。そう、のんきな坊やだな。まあいいや。一言余計じゃないですか。あ、なにこれ。代々伝わってる箱です。開けられた方ご自由にどうぞ。不思議な力で封印されている。これなんかちょっと覚えてるような気するけど、今は開けれんってことかな。じゃあちょっと他のところちゃちゃっと行って進めてしまおうかな。やっぱまず RPG の基本として、どっかいろんなところで話を聞かないといけない。情報収集が大事だと思うんですよね。こんにちは、この家のこと聞きたい？まあ聞こうかな。一応はい、家あるし。この家の町長は、ん？町長なんだ。ここ冒険者が好きでね、初心者に冒険のノウハウを教えてくれるのよ。それからこの家にある宝箱は町長が冒険者のためにって置いてあるの。遠慮しないで持っていってね。あー、これ来てよかったやん。何が入ってるんやろ。武器や防具について聞かせてあげましょうか。装備しないと意味がないってやつやろ。いや、それ聞かんでいいわもう。あ、ポーションいいね。やっぱ最初はポーションなんやね。薬草じゃなくて。この世の中には時の記憶が留まるところがあるという。そこでは危険に満ちた場所でも旅の記録を取ることができる。セーブポイントね、これか。一応セーブしていこうかな。これセーブできるの？これセーブできるの？セーブ、これ？どれやろセーブ？これかな？これ？ちょっとアイコンのあれがわからん。説明書見らなんダメかな？え、なんやろ？技とアイテムとこのステータスはわかるけど、これなんやろ？おい、あ、並び替えか。これかな、セーブ。セーブできんやん。嘘つき。もう次行くわ。女の子に話しかける。メッセージやバトル中のウィンドウは四角で上下に移動するのよ。おー、どうでもいいな。なんか意味あるんかな。いや、もうそれいい。こっちの男の子話したい。メッセージが出てる間も兄ちゃんたちは動き回れるんだぜ。遠く離れれば声も聞こえなくなるよ。あ、ほんとや。
へえ、やっぱ昔のゲームにしてはようできてんな。やっぱ名作って言われるだけあるわ。お前さん、シェルターのことは知ってるかい？シェルターはテントの強化版じゃないのかな。一応聞いてみようかな。え、なに、はい、あー、俺はいにしたんか。あ、すいません。いいえ、シェルターはセーブポイントとワールドマップで使用でき、アイテムで HP も MP も全回復するんじゃ、やっぱ一緒か。あ、やっぱその辺はちょっと設定一緒かな。じゃ、テントはあるのかな、シェルターしかないとか。よっしゃ、俺様の技の効果範囲を教えてやる。聞くか、技の効果範囲。宝箱だけ取っていこうかな。100ゴールド。おー、いいですね。もう宝箱ないみたいからもういいや。話聞くと長いもんな、この人たち。よし、じゃあ次のところ行こうかな。早くお祭り行きたいけどね。まずは城下町を探検。あと何軒ぐらいあるんやろ。この下のところもかな。あれ、これルカの家やん、ここ。さっきお母さんが行けって言ったな、確か。めっちゃ散らかってるやん。でもまあ科学者やったらこんなもんか。おるんかな。でも見る限りおらなそうやけど。おらんやん。ルカの家に行くんじゃなくて、もう祭りに行かないかんのかな。ここの場所は、あ、お母さんがおる。親二類かい？ルッカならお父さんのタバンとリーネ広場に行ってるよ。世紀の大発見を見せるんだとか言ってね。ああ、やっぱりおらんねや。もう先に行っとるんやね。じゃあ行ってしまおう。もうここはじゃあ用なしと。じゃあルッカのところに行けっていうのは、そのリーネ広場、あの祭りの会場に行けっていうこと。ちょっと待って、こっちじゃなくて。リーネ広場にて出店中。何出店中って。武器防具屋さんかな。アイテム屋さんとかでもありそうやけど。あ、これで終わりかな、民家。これがラストか。あの毎度お騒がせ娘ルッカが千年祭会場で世紀の代表発表するって宣伝してたぜ。私ね、今一番幸せな時、そんな気がするの。これ付き合ってんのかな。いいな、一軒家。やっぱり一軒家住みたいな。マンション狭いからな。うち台所がな、ちょっと汚くてね。じゃあリーネ広場、これリーネ広場か。おお、若者よ、今日は我が王国の千年祭だ。存分に楽しんで行かれろ。ルッカがまた鍛冶屋の親父さんと怪しげな発明品を作ってるそうね。この間見たくいきなりドカンってなことにならきゃいいわね。もう定番パターンや、そんなドカンって。発明家の海苔巻きせんべいとか、ブロンズメット。あー、ちょっと欲しいな。200ゴールドか。でもやっぱこういう場合武器から買いたいな。木刀新調したいな。木刀まだ使ってないけど、でも武器が売ってるんだったらちょっと武器買っていこうかな。ポーション、これは違うな。武器屋さんどこやろな。今これが防具屋さんで、こっちかな。前回の勝者はうっちゃれダイナです。予想するかい。これ何予想してお金かなんかもらえるんかな。鉄仮面ラ、別に俺はなんか払わんでいいのかな、こっちは。じゃあ払わんでいいんやったら、猫好きやから猫にしようかな。スイートキャット、多分あの右から2番目やろな。ん、予想したよ。予想したらどうしたらいいんかな。あ、始まった。ついていっていいんかな。これスイートキャット。お、今1番手。そしてあのエイリアンみたいなやつが一番最後。これもうダントツやろ、これ勝ったやろ。あ、でもちょっと青のやつが、あ、来た、ちょっと早く逃げて。あ、もう、あ、これ負けたらどうなるんやろ。2位やったわ。レース中、はい、すいません。最後の人が到着するまでちゃんと見とかないといけないですね。ごめんなさい、ちょっと早とちりでした。前回の勝者ホイホイソルジャーです。予想するか。え、これちょっといけるまでやってみようかな。うっ
ッチャレダイナ、鉄仮面ライダー、さっきは鉄仮面ライダーやったな。じゃあまあウッチャレダイナが宇宙人かな。じゃあホイホイソルジャーで。ホイホイソルジャーは多分この一番左のやつやろ。頑張れよホイホイソルジャー。これでも何がもらえるか。おお、今回当たる。あ、これやっぱ青色のやつ早いな。ちょっと妨害とかできんのかなこれ。妨害とかできんの。あ、猫来た。今回猫勝つ。猫が来た。猫が、あーあー、ちょっと待って、さっき買っとって。あー、さっき今すればよかった。負けたな。じゃあ次何にかけようかな。はい、スイートキャット。はい、次はもうじゃあ鉄仮面ランナー。じゃあ次来るかな。一回負けて一回来る。よーい、ドン。マジかよ、こいつが来るとは思わんかった。はい、して。ちょ、遅いわ、早く。よし、ウッチャレダイナです。はい、次かけます。何が来るやろう。全部かけた今。鉄仮面ライナーかけた。ウッチャレダイナー、いや絶対2回目はこんやろうからな。じゃあ次猫でいくか。猫頑張れよ。一番小柄で素晴らしこそやからな。1位なんやったんやろ、見とらんかったわ。このおっさんから1位は聞けるからいいけどさ、もうちょっと頑張ってよ猫さん。じゃあ次は、ちょ、当たるまで一応やってみたいしな。何がもらえるかわからんし。猫こんかったけど、もう一回猫にかけてみようか。今度こそ買ってくれるやろ。よどん。はい、次は戦闘は、お、猫来た、猫来た。いや戦闘のやつ絶対負ける傾向にあるやろ、これ。ごぼう抜きしていくやろ。ほら青いやつ来た、青いやつ来た。逃げれるか、お、逃げ切れるか、逃げれるか、逃げれるか。お、いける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 。よっしゃー、これ勝った。これ何がもらえるんやろ。でも俺何もかけてないよ。あ、さっき早かったエイリアンは最下位やね。よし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 、何がもらえる。シルバーポイントカードに20ポイント。何シルバーポイントって。俺シルバーポイント、ここ武器屋さんか。アクセサリー買い取ってくれる。そうね、ペンダントなんかも売れるか。ペンダント何も持ってないよ。この刀鍛冶、ボシの作った剣でも買っていかんか。あ、買う買う買う。木刀を買いたい、木刀を変えたい。白銀の剣めちゃくちゃ高いな。おい、言うたらこれあれかな、鋼の剣みたいな立ち位置かな。めっちゃ強い。でも攻撃力17か。いやでもこれ青銅の刀で十分やろ。青銅の刀買っていこう。で基本として木刀を装備外して売ると。わしゃ東の大陸に住んどる、なんかの時は立ち寄るがよい。これなんかのフラグかな。これちょっと覚えとった方がいいかもしれん。ボッシュ、白銀の刀やったっけ。ちょっと覚えとかないかな。青銅の刀にしか上がらんやん。あれ、青銅の、まあ値段の割に結構上がっとったからな。やっぱ2しか上がらん。まあでもいいやろ、青銅の刀装備していこう。さあ次は何しようかな。これいろんななんかアトラクションみたいなの、なんかシルバーポイントってでも何に使うやろ。思い返せばこの国もいろいろなことがあったからね。400年くらい前の魔王軍との戦いとかさ。400年前に魔王軍と戦い、あんたも今の平和に感謝しなよ。今平和なのか。正面に立ってボタン押しな。動き出したらタイミングよく丸ボタンだ。あ、これか、タイミングよく丸ボタン。正面に立って丸、タイミングよく、あ、一番後ろになった時に丸押さえばいいんかな。こんな楽勝やろこんな。うっせやー、一番後ろになった時ね。はい、当たったぞ。たった1ポイントか。まあまあ簡単なやからそんなもんだよな。なんか入ってたりせんのかな。壺割れたりもせんね。走っている人はレース中よ。話しかけても返事してくれないんだから。いや止まっとっても何も返事してくれんのよ確か。止まってても確か返事してくれん。あいつガンスルーやったよ確か。じゃあ次行ってみようかな。1ポイントか。何ポイント貯めたらいいんやろこれ。なんかもらえるんかな今の。今のホイホイソルジャーの右に出るものは、あ、これ教えてくれるんかな、もしかして予想。ちょっと遅いわ。世にも恐ろしい見せ物小屋だよ。あんたのシルバーポイント21点はこの小屋の中でしか使えない。勇気をため、
え、シルバーポイントってここに使うの？占いの館で使うの？なんか、ほら、アイテムがもらえるんやと思っとったけど、まあ、入ってみようかな、どうせやから。あ、ドッペル。ようこそ、ノルシュティン・ベッケラーの実験小屋へ。今から世にも恐ろしいショーが始まる。シルバーポイントカードいくら払うかい？これ、いや、せっかく貯めたんに、何回もレースしてから、しかもあれ1ポイントしかもらえんかったし、21ポイントもったいないから貯めとこう。僕知ってるよ。何百年か昔、魔王軍とすごい戦いがあったんだって。うん。もしその戦いに負けてたら、今こんなお祭りはなかったって、うちのママが言ってたよ。そうやねんな、もう滅ぼされてるからな。あ、これは、あ、いった、運命やな。ごめんなさい、大丈夫？あら、ペンダントが見えてる、見えてるよ。見えてないんか？すぐそこにある。わあ、これ動けるんか。はい、どうぞ。ありがとう。そのペンダント私のよ。古ぼけてるけど、とっても大事なものなの。もうなんかオープニングムービーでな、消えて、なんか、なんていうの、強調されとったからな。返してくれる？うわー、この選択肢、俺、まあ、ゲームやからハイにするけど、もし、相手が女の人とかやったら、家にしてからちょっと意地悪したいところやけど、まあ、ハイかな。私、お祭り見に来たんだ。ねえ、あなたこの町の人でしょ？一人じゃ面白くないもん。一緒に回ろうよ。いいでしょ？ね？ね？喜んでいきますよ。これもうデートみたいなもんやよ。わー、やったー。あ、名前は言ってなかったね。私は。これもな、仲間になる一人やもんな。これも名前変えんでいこうかな。マール。うん。これはでも、ルッカはブルマやけど、これはどういう立ち位置なんやろな。マールっていうの、あなたは？僕はニルイだよ。ニルイか、いい名前だね。よろしくね、ニルイ。さあ行こう。さあ早く行こう。これで仲間になったんかな。ステータス画面2人になってんのかな。あ、なってるやん。レベル1で。まあ最初の武器、防具ですよね。水属性とか書いてあるやん。マールは水。黒のは何やろ。見てなかったな。まあ後で見てみよう。何やろ。おっほっほ、祭りは楽しいの。ところであんた知ってるかな。いや、知るわけないやん。ここだけの話、我が国の王、ガルディア王は娘のおてんばぶりに頭を抱えているそうじゃ。あ、しかしどこまでおてんばなのか、いっぺんその王女様とやらを見てみたいもんじゃの。うん。この先準備中さ、広場で一通り、ああ、進めないんだ。とりあえず周りでなんかして時間潰してこいと。隣に立ちな、飲み比べで。丸連打だ、任せろ。よーい、ドン。丸連打やろ。連打は得意やけどな。ほら、どうや。やったね、シルバーポイント5ポイント。これで5ポイントか。結構しんどいぞ。何にでも一生懸命なのね、ニルイは。まあ、うん、そういう感じかな。僕はリアルでは全然そんなことないですけどね。わあ、私の猫が。猫？あ、こっちにも行けるんかな。なんやなんやなんや。わあ、みたいな感じかな。バツボタンダッシュで走り回ったら疲れちゃった。でも踊りを見たらまた元気だよ。大昔の踊りなんですって。神秘的よね。熱いリズムだね。あんたも三角四角 L1R1 ボタンで踊れ。さ、三角四角四角 L1R1 こう踊ってなんか意味あんのかな。あ、別に特にないのかな。笑ってるだけか。あ、ちょ待って、する予定じゃなかったんやって。あっちの子に話しかけたい、あっちの子に話しかけたいんよ。ランラーラララー、町長さんのお家でお小遣いもらった。お、マジで本当に。あ、でも俺100円パクったよ、100ゴールド宝箱からな、無理やり。原始のリズム、原始のリズム一緒か、みんな一緒、言ってること一緒かな。原始のリズム一緒か。よし、じゃああとは次反対側かな。
シルバーポイント80ポイント貯めたらあれ何できるんやろうな。ちょっとそれも気になるな。26点、はい。10ポイント50ゴールドに換え、あーお金に換金できるんや。これパチンカスのシステムやん。あ、なんかお弁当があるよ。その包みはオラの母ちゃんの弁当だ。元気もりもり、オラ毎日楽しみしてんだ。あ、ちょ、こらー、これいかんやろ、これ食ったら。ここ選択肢もなかったよ。一応二塁食いしんもねって、俺空気なかったんやけど。ごめんなさいおじいちゃん、食べちゃいました、すいません。逃げよう。あれこれ、あ、これ猫ちゃんがなんとかって言っとったやつがこれ連れて行ったらいいんじゃ。ちょ、じいさんが邪魔で。ちょ、おい、弁当とか払いせっかが気づかれてないはずやけどな。ちょ、ね、猫さん、猫さん、ちょっと通れん通れん、ちょっと。よし、オッケー、こうかな。結構めんどくさいけど、もしかしてこれでシルバーポイントをもらえたりするかな。なんかそれとも今引っかかってる、引っかかってる、連れてきたよ。え、連れてきたよ。あ、私の猫ちゃん連れてきてくれてありがとう。ニロイ優しい。あ、そんだけか。ちょっと期待した俺がな。あ、はい、うん、優しいね、うん、やっぱ大人の考え方だったかな。その汚いあの考え方、あの見返りを求めるような考え方はやっぱいけませんね。ルッカが開発した二足歩行ロボット、ゴンザレスと戦いたい方はこの奥へ。勝てばシルバーポイントがもらえるよ。これレベル1で勝てるか。